SNS で相手を検索、予習は常に抜かりなく、友達チョイスは躊躇なく、キャラかぶりは絶対 NG。 揺れるアクセススケールライス、鎖骨のよく出た白い服、攻める夜なら3つの首出せ、首に手首に足の首。あいつのデニール30です、あいつのデニール60です、デニール07生しよう生しよう。作り笑顔の常習犯、上目遣いは中2でマスター、脇締め乾杯、グラスはいつも内回り、左8度は魔法のアングル、可愛さいつもの2割増し、メニュー差し出す軟骨青筋チラ見せて、相手だけ得1メーターカラーのマッハでズームイン、リアクション3倍でできる女のサシスセソ。さすが知らなかった、すごいセンスいいですね。そうなんだ、この子はすごく真面目なの、レーテル貼ってライバル足止め、小食な子に見られるよ、事前にたくさん食べておく、即席パパッと作った人工天然キャラクター、あんな手こんな手で重ねていつだって戦略的芸術的、それが無敵のテクニック、あのテクこんなテク重ねてく、したたか鮮やか女の豊かなテクニック。9時を回れば酔い回る、いろんなハードル下がり出す、エンジン全開遠慮なく、ここから本番関ヶ原、目当ての彼にお酒渡す、ちゃっかり隣の席ゲット、イメージチェンジで髪をかき上げ、うなじで不意打ち脳殺ショット、促したいならどんな味、果敢に行くなら美味しいよ、関節キスはさりげなくストラテジー、お色直しは作戦タイム、淡いチークでほろ酔いメイク、茶色のアイシャドウで描く谷間、まるで浮き出るトリックアート、あざといタッチは株が暴落できる女は足タッチ、掘りごたつの下隠れてバレずに足タッチ、あえてつけすぎハンドクリームからのごめんもらって、戦略ぶりっ子でモテる女のあいうえをあげない、いらない、動けない、選べない、押せない、撮った写真シェアしよう、連絡先聞き出すこと風のごとし、後でグループ作るから知りたくない人は煙に巻く、割り勘でいい音、財布は助け渡しただけ、あの手この手で重ねていつだって革命的驚異的、それが無敵のテクニック、あのテクこのテク重ねてく、絶妙巧妙女の豊かなテクニック、重ねてく、重ねてく、強くなきゃ戦えない、技がなきゃ戦えない、泣きたい夜もあるけど掴みたい幸せがあるから、少しの